皆さん、ごきげんよう。上川かおりんです。ヤフー知恵袋を見ていたら、下記の質問がありました。今回は、こちらの質問にお答えしたいと思います。それでは、早速行ってみましょう。質問1、効果音ラボさんというサイトで効果音を保存したいのですが、どのように保存すればいいでしょうか。2020年7月19日ということなんですが、iPhone スマホの場合、保存できないサイトもよくありますが、効果音ラボサイトに関しては、サファリであれば右端の TL というところをクリックして、ダウンロードをクリック、下矢印をクリック、ダウンロードをクリック、完了をクリックで、ダウンロードというフォルダに保存されます。しかし iPhone の場合、これではダメなんですよね。これをキャップカットなどの動画編集アプリで利用しようとしても、カメラロールに保存されていないので利用できないんです。ところが iPhone の場合、音楽ファイルはカメラロールに移動できないように細工がされているため、基本移動できないんです。特殊なアプリサウディオクトなどで読み込んでカメラロールに保存するなどの方法もありますが、面倒です。そこで画面録画という方法で保存して、キャップカットで抽出して必要な部分をカットするというのが一番手っ取り早い方法ですね。さてこの方法ならばネットでいろいろ拾えるんですが、一つ面白いアプリを発見しました。声で応援またメイドボイスというアプリです。これらのアプリには可愛い声でいろいろなセリフが入っています。私はすごいという効果音を探していたんですが、このアプリでいろいろなすごいを発見することができました。すごかねー。すごいこれを画面録画でカメラロールに保存して利用しています。皆様もぜひお試しくださいませませ。以上です。